こんばんは、サブイブラジオです。今日はですね、1994年の9月14日の朝に起こった住友銀行名古屋支店長射殺事件という事件についてお話します。この事件は、概要を言いますとですね、当時54歳だった住友銀行、今の三井住友銀行の名古屋支店長が自宅マンションの、マンション内の自分の部屋を出たところで、何者かによって拳銃で、頭を撃ち抜かれて、即死した状態で発見された。で、事件が起こったのが94年で、未解決で2009年の9月14日に時効を迎えた迷宮入り事件といいますか、未解決事件です。で、この事件は僕3つポイントがあると思ってまして、1つが、いわゆるバブルが引き起こした事件であったということと、2つ目が、当時ですね、日本には総会屋という、これ暴力団なんですけども、暴力団が日本の、この企業のですね、株主総会に乗り込んできて、その総会を荒らす、そういうのをやってた総会屋、を、排除しようとする、企業と、暴力団との、戦いの、一つであったと。で、3つ目がですね、この当時ですね、1994年は、警察は警察で、頑張ってはいたんですけれども、この警察の捜査能力と、この、暴力団の、勢力と、暴力団の、ある意味結束というでも言うんですかね、そういうものの戦いの中で、警察は、暴力団にかなわなかったと。簡単に言うと、もうほとんど誰が犯人かとかも大体分かってるんですが、証拠をきっちり上げることができず、この殺人の犯人を、警察は最終的に捕まえることができなかったと。そのことが結果ですね、その後の法律改正で、暴力団を、法律でじわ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 こう締め付けていって、今暴力団の力はかなり弱まってるんですけども、そうせざるを得ないと、ある意味警察が判断した、で、政治家とかも判断した、一つの理由になった事件じゃないかなと思っています。ではまずは、この事件がどのようにして起こったのかというのを見ていきましょう。亡くなってしまったのは住友銀行名古屋支店長の54歳の男性です。この当時、バブル経済というのがずっと1980年代ぐらいから続いてまして、そのピークは1989年でした。89年の12月、日経平均の史上最高値をつけたタイミングでして、3万8915円、この日経平均の株価はですね、その後今32年ぐらい経ってますけれども、一度もこの金額になったことはありません。今結構ね、ここ何年か高いですけど、それでも3万いってないような状態ですよね。で、その4万円近くつけた日経平均は1年間で1万円ぐらい落ちてですね、さらにそこからどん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 と落ちて、2000年代初頭には最低の7000円とかぐらいの金額をつけるところまで落ち込みました。つまり、何が言いたいかというと、1990年代は1年間でですね、日本の金融資産がですね、例えば500兆ぐらいなくなっていったんです。で、500兆の金融資産がなくなるってどういうことっていうと、日本人全員が1年間、めっちゃ頑張って働きますよね、毎年。で、そこで生み出す、資産価値みたいなものっていうのは大体530兆ぐらいって言われてます。なので、日本人が一生懸命1年間働く分が、1年間でなくなったと、それぐらい景気がガンガン落ち込んでいってた時期ということです。で、景気がそれぐらいの勢いで落ち込むとどういうことが起こるかというと、銀行はですね、景気いい時はですね、金を貸しまくるんですね。で、人々も金を借りまくるんです。だって、その例えば車を買うとか土地を買うとかいうことをするじゃないですか。今やったら土地とか車の価格って買った時よりも上がることなんてほとんどないですけど、その頃は買った時よりも
必ず上がってたんですね。1年後には必ず土地の値段が上がってたし、1年後には必ず車の値段が上がってた。だから人々は買わな損っていうふうになるんですね。例えば土地を買う値段がお金があったとしても、そのお金を持っとくのか、そのお金を土地に変えるか、じゃあ土地に変えた方が得をみんながしてた時期なんで、みんながお金借りたい、で銀行もお金が余ってるからみんなに貸したいと、まあ、いうことから、いろんなところにまあお金を銀行は貸してて、ね、もちろん暴力団とかにも貸しまくってたんですね。でそれがさっき言ったみたいに一気にこの景気が落ち込んだので、次は銀行がですね、その金を取り戻さないと自分たちが潰れるというのがこの1990年代の前半です。で実際銀行もたくさん潰れました。で、住友銀行も、まあ、いわゆるメガバンクという大きな銀行ではありましたけれども、いわゆるまあ反社勢力とか暴力団のフロント企業みたいなところにもお金貸してたんですけども、まあ、そこからもう債権回収をせざるを得ないというような状況にありました。でこの支店長は債権回収のプロと言われるような人で、おそらくそのいわゆる反社勢力とか暴力団のフロント企業からもできるだけ債権貸したお金を回収、もしくはまあ担保を取るとか、まあ、そういったことをやってた人ですね。なんで、まあ、簡単に言うとですね、暴力団関係者がですね、銀行に対して脅しをかけるためにこの人を殺したんじゃないかというふうに言われています。あいつ殺したぞと、他の銀行のやつらみんな分かっとるなと、まあ、いうようなメッセージがこの事件には含まれたんじゃないかと思われています。ではちょっと長くなってしまいましたけど、実際事件どのように起こったのか。この54歳の支店長は名古屋の千種区という、まあ、結構都会ですよね、の高級マンションに住んでました。単身赴任なんで一人で住んでました。10階建てでワンフロアに2つの部屋しかない、まあ、リッチなマンションですね。でオートロックで、まあ、外からは簡単に入れないというようなところでした。で毎朝朝の7時20分に銀行の人がですねお迎えに来てですね、で車で銀行まで支店長を送るというような生活をしてました。で朝の7時20分最上階の部屋に住んでた支店長で、その隣の部屋に住んでた人が物音を聞いて外に出ました。ほんなら支店長は自分の部屋の前でパジャマ姿で、まあ、床に座り込んでいました。で頭からは血を流してたと。で警察に通報しました。警察は到着、救急も到着しましたが、まあ、その場で即死を確認しています。凶器に使われたのは拳銃です。スミス&ウェッソンという、まあ、アメリカの、まあ、拳銃メーカーの38口径、まあ、チーフスペシャルとかレジースミスとか言われる銃なんですけど、いわゆる銃の先っぽが短い、まあ、ドラマとかでよく見る真ん中に弾を入れる回転するリボルバーがついた、あのいわゆる拳銃です。一発しか使われてませんでした。一発で頭を撃つというのはかなり難しいそうです。まあ、僕もあの海外で銃を撃ったことあるんですけど、どうしてもバンとなるとですね、反動で銃の先っちょが上に上がってしまうんですね。なので、ちゃんと狙いすましてもその弾はまっすぐ飛ばないんです。ちょっと上向いて飛ぶんですね。なので、この人の顔とかを狙うとですね、もう本当に至近距離、この重心が顔とか頭にくっつくぐらいの距離から撃つんやったら撃てるんですけれども、離れた距離からはなかなか撃てない、それはなかなか当たらないというのは、警察関係者も、銃を使ったことのある暴力関係者もそういうことを言ってます。あ、暴力団関係者か。でもこの犯人はですね、2メーターの距離から、まあ、この支店長の顔を撃って、しかもその弾道はまっすぐやったと。まさにプロの手口で、サイレンサーを使ってたので銃声はしなかったと。で一発で、まあ、ある意味仕留めて、その後、まあ、黒いクラウンに乗って逃走したと言われています。で、まあ、細かい話なんですけど、この拳銃の弾にはですね、あのちょっとその丸いくぼみのつける加工がされていました。これは 何かというと、拳銃の弾は回転しながら高速で、まあ、直進していくわけなんですけども、なのでこの拳銃弾の側面にですね、このちょっとくぼみとかをつけるとですね、回転した時にこう弾が体に入った時にですね、この肉を切り裂いていくのが大きくなるんですね、この銃弾の横に模様をつけると。
なので、まあ、いわゆる殺傷能力を高める加工がなされてた。これも、まあ、プロが使う銃弾であったと、まあ、いうようなことが言われてます。で、警察ですね、もうこの15年間の捜査で延べ15万人の捜査員を導入してですね、クラウンも、これ逃げた黒のクラウンを探すためにですね、4万台近くクラウンをチェックしたりとかですね、暴力団関係者60人から70人を逮捕して尋問したりとか、そんなこともしてましたが、結果、まあ、逮捕には至らずなんですが、事件が起こった3ヶ月後にですね、まあ、今度は暴力団関係者の方からちょっとこの事件に関してちょっと仕掛けてきました。ある男はですね、住友銀行の大阪支店かなに拳銃を持ってやってきます。で、この拳銃は前に名古屋の支店長を殺した拳銃だと、まあ、いうようなことを言うんですね。で、持ってきたのはですね、近藤忠夫という、まあ、男でですね、まあ、これも暴力団関係者なんですけども、あの事件は俺がやったと警察に言います。で、実際警察はですね、あ、こいつなんかなと思う一方、もしかしたら暴力団関係者が、まあ、いわゆるこう身代わりで出頭させてきた男なのかもしれないと、まあ、いうようなことを思うんですが、この近藤自身がですね、証言を俺がやったとか、いや俺は殺しまではやらないとか、実行犯は他にいたんじゃねえかとか、なんか証言をコロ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 、まるで捜査を攪乱するように変えていくんですね。で、まあ、こういったこともあって、その後警察は、まあ、できるだけこのメンツをかけて捜査をしてですね、この近藤以外にも、この近藤に拳銃を渡した、まあ、無所仲間で、その無所仲間に拳銃を渡した山口系の組長で、それ以外にもいわゆる暴力団同士の抗争事件で相手の頭を一発で撃ち抜いて殺した男とかに、まあ、話を聞いてなんとか口を割らそうと尋問するんですが、まあ、結果として、まあ、誰一人落とせなかったということで、この事件は、まあ、迷宮入りしてしまったと、まあ、いうふうに言われています。で、先ほど、言ったポイントのうちの2つ目ですね、まあ、総会屋というところで言いますと、まあ、実はこの事件が起こったのは1994年です。で、この前後にはですね、実は暴力団関係者によって、他に企業の人たちが2人亡くなっています。で、お一人はですね、1993年かなに、阪和銀行の副頭取が、まあ、和歌山の自宅近くで、殺されています。この時も拳銃で3発ぐらい至近距離から撃たれて即死ということです。で、この方も、まあ、いわゆるその暴力団のフロント企業とかからにお金を貸しててですね、まあ、そういうところのいざこざみたいなことで殺されたんじゃないかと。俺らから金取り返そうとするんやったらこうなるぞと、まあ、いう暴力団のメッセージですね。で、それ以外にも、93年には富士フイルムの専務が自宅近くでですね、刺し殺されています。で、この専務はですね、もともと総務部長をしていました。で、総務部長って何かっていうと、この総会屋の、まあ、暴力団の窓口になる部署なんですね。で、当時、まあ、この総会屋っていうのは、何かというと、今でも僕たちはですね、日本の企業の株を買うと、ある一定数の株を買うと株主総会に行くことができるんですね。安い株やったら、まあ、10万ぐらいで行けるし、まあ、高い株でも100万ぐらい金積んだら、まあ、この株主総会に行けるんです。で、暴力団も僕らと同じようにこの株を買ったら株主総会に昔は行けたんですね。で、株主総会に行ってですね、暴れるんですね。で、暴れられたら大変なんで、企業の、まあ、総務部の担当の人は事前にこの暴力団関係者に会ってですね、まあ、一つよろしくお願いします今年はみたいなお願いをして、時にはお金を渡してたんです。で、これによって暴力団も分かったわと、よしよし、逆にお前らがあいつ押さえといてくれっていう株主おったら俺らに任しとけよみたいな、この企業と暴力団の総会屋はですね、持ちつ持たれつの関係を長いこと続けてました。これが1982年にですね、改正商法というのができて、総会屋にお金は出すのダメですよっていうふうになります。で、しかしですね、
まあ、暴力団がお前今まで渡してたのに渡せへん、どういうことやねん、分かってるやろなって言われて、企業は逆らえなかったんで、1990年代前半にもその他総会屋と企業の関係は続いていました。で、例えばこの富士フィルムの専務が、まあ、殺されたこの専務はですね、この元々総務部長でして、すみません、もうこれから取引できませんということで、まあ、総会屋を企業から、まあ、締め出したんですね、総会から。で、それで恨まれて、まあ、殺されてしまったんじゃないかと言われています。で、この住友銀行の事件もそうですし、阪和銀行の事件もそうですし、この富士フイルムの事件もそうですし、まあ、この暴力団と、まあ、企業が、まあ、決別をしようと、で国も法律で決別しなさいと、まあ、言っておきながらですね、別にこの殺された人たちが悪いわけないんですよね。じゃあそれまで企業と付き合ってた、暴力団付き合ってたのは企業自体が付き合ってたわけで、この人はたまたまそのタイミングで担当者になっただけなんですけども、暴力団をまあこう企業から締め出すタイミングでまあ犠牲になった人たちがまあいらっしゃったと、まあ、いうような事件じゃないかなと個人的には思っております。実際ですね、その当時その総務部とかをやってた人はですね、ほんまに毎日のようにお前を殺すとか目玉を潰すとか家族分かってるやろなとか、まあ、そういう脅しの電話かかってきて生きた心地がしなかったと、まあ、いうようなことも言われています。少しちょっと長くなってしまいましたが、今日は1994年の9月に起こった住友銀行名古屋支店長射殺事件についてお話をさせていただきました。最後まで聞いていただきまして本当にありがとうございます。